興味深い雑学5つご紹介いたします。コオロギは温度によって鳴き声の速度が変わります。気温が高いほど早く鳴きます。ミツバチは花の種類によって異なる味の蜂蜜を作ります。これは花の蜜の成分が異なるためです。ミミズは土壌を耕す役割を果たしています。彼らは土を掘り返し空気を供給することで土壌の健康を保ちます。蝶の鱗粉は非常に細かく、触ると手に付着します。これは彼らの羽が非常に繊細であるためです。アリはフェロモンを使ってコミュニケーションをとります。彼らは匂いの道を作り、他のアリに情報を伝えます。